皆様こんにちは。ファド歌手の浅井雅子です。今日はですね、こちらのファドライブの紹介をしていきたいと思います。じゃーん。こちらのライブ、2月28日の土曜日、小田急線の祖師ヶ谷大蔵から徒歩すぐのギャラリーカフェジョルジュさんでのライブです。こちらのギャラリーカフェジョルジュさんなんですけれども、とっても素敵な空間のカフェです。店長さんのまゆみさんが私とっても仲良しです。そしてこのポルトガルとファドを世田谷で広めようと2人でいつもミーティングをしています。この日はですね、土曜日ね、ですので夕方の17時にオープンをして、17時半からファドライブの1回目、18時半からファドライブの2回目、2ステージが終わった後は19時15分から終了の21時まで、なんとポルトガル料理の数々を食べながら、あの私たちのね、ミュージシャンとお客様が一緒に一つのテーブルを囲んでポルトガルの家を味わおうというね、イベントなんです。普段いろんなところでライブをしていると、やはりどうしても演奏側とお客様側のね、この距離を縮めるというのがとても難しい部分がありますけれども、この日は終わってから食事会がついてますので、本当にあのお客様とミュージシャンとの交流、そして楽しいお話とかね、みんなで美味しいものを囲んで、まるで一家のように、素敵な時間をね、土曜日の夕食を楽しもうじゃないかというね、企画なわけです。こちらのライブですけれども、料金は4500円。その4500円の中にミュージックチャージ、そしてもちろんお料理、そしてソフトドリンク、一杯のポルトガルワインもついています。追加のワインは1杯500円。なんと、ポルトガルビールもございます。ね、演奏者ですけれども、この日は、ポルトガルギターに柴内貴彦さん、フラメンコギターに内山祐希さん、そして、ファディスタは私、浅井雅子。この3人でですね、いろいろなファドを紹介し、皆さん楽しく盛り上がりたいと思っています。お申し込みはカフェジョルジュさんに直接お電話でお願いしたいと思います。25名限定になっておりますので、ちょっとね、急いで決定して、お申し込みしていただけたらなと思うんですけれども、電話番号の方はね、こちらの方にね、載っております。言っときましょうかね。03-6411-4333。03-6411-4333。午前11時から午後5時までの間にお電話をしてみてください。では皆様のご予約をお待ち申し上げております。ありがとうございました。